はい、こちらの音声は問題なく聞こえておりますでしょうか？はい、ジオさんよろしくお願いします。ではまず、ミャンマーで今何が起こっているのでしょうか？まず、2020年1月にミャンマー軍が民主的に選ばれた政府を転覆させたクーデターを決行しました。その流れでノーベル平和賞を受賞していたアウン・サン・スー・チー氏を含めた多くの政府監禁者が監禁状態にされて、軍に対して抵抗をしている国民が虐殺される事態が発生しています。では、そもそも今回、どうして軍はクーデターを起こしたのでしょうか？不思議なことに、なんでクーデターを決行しようと思ったのかが、識者の間であまりはっきりしていません。ありがとうございます。では今回そのクーデターが起きた裏に中国政府の影響というものは考えられないのでしょうか？中国は民主的な政府のトップであるアウン・サン・スー・チーさんとはとてもいい関係を築いていて、アウン・サン・スー・チー氏は世界が滅びるまで中国と足並みを揃えるといったぐらい距離が近い。だから合理的に考えて仲のいい政府を中国が転覆させるわけはないと私は思います。また去年の選挙で民主派が圧勝したことで軍が自らの得点が奪われる。だから軍はクーデターを決行したという意見も存在します。だけどこの意見も実はものです。確かに民主派は議会で議席をいっぱい持っている状況です。また形式上は軍人じゃない文民が権力を持っている形であります。しかしながら民主政府、そしてアウン・サン・スー・チー氏はだいぶそれまでクーデターが起こるまで軍に配慮した政治を行っていました。例えば、ロヒンギャという少数民族に対するジェノサイドで、ミャンマーを国が批判したんですけど、アウン・サン・スー・チー氏は軍を擁護するような、ロヒンギャ虐殺は仕方がないとも取れるような発言をしていました。そして、そのスー・チー氏の発言はだいぶ叩かれて、一部の人たちからはノーベル平和賞を返還しろというような声も出てきました。スー・チー氏としては、本当に権力を持っている人たちは軍部であるから、軍に配慮しないと何も自分でやりたい政策を進めることができない状況にあるし、だからこそ、なんで軍がクーデターを決行したのかがわからない。なんでスー・チー氏とか政府のリーダーたちを陰で軍部が操ることができているのに、なんでクーデターをしたんだろうという疑問が僕の中でいろいろ湧いてきます。じゃあジオさん、今回の日本政府の対応についてどう考えていらっしゃいますか？この動画を撮っている時点で500人以上の市民、武装してない市民、民主主義の回復を求める市民たちが軍隊によって殺されています。そしてこのようなひどい状況にもかかわらず日本政府はミャンマー政府に対して軍部に対して強く抗議はしていません。その理由はミャンマーとの経済的な結びつきが強い財界からの圧力によって、強い態度にミャンマーに対して出ることができないことが理由として挙げられていますが、だからといってミャンマーで起こっている虐殺を無視しているわけじゃなくて、このままだとミャンマーでデモをしている一般人たちは日本が人権を守ることよりもお金優先する国だと思われてしまうことにつながりかねません。だからこそ日本政府は今よりも厳しい態度をミャンマー政府、軍部に対して示していただきたい。また、再び自由な生活をミャンマー人たちが送れるように手助けをしてあげてほしいと僕は考えています。では最後に視聴者の皆さんへ一言メッセージお願いします。今はクーデターがなんで発生したかということよりも皆さんには、ミャンマーで起こっている、虐殺、ジェノサイドに対して関心を持ってほしいと思います。ご視聴ありがとうございました。